タイプ R の凄さっていうのは僕らが大体量産の車、量産のエンジン、量産の車体に対して行ってることがもうほとんど最初から弾が入っちゃってると。カタログ上ではポートをよく有名な話で、メカニックさんが磨いてると、あるいは削ってると、有名なそのポーティングっていう作業をしてる。ところが現実にはもっとすごい精度の機械加工がポートの奥深くまでいってると。ホンダがよく本気になるとすごいって昔からよく言われてるんですけれど、そういう一心不乱に、ハイスペックの車を作ったっていうところにもう純粋に車好きの人が歓迎したといいますか、ヒットしたっていうか、車が売れたか売れないかっていうことよりもそういう受け入れる市場があったっていうことが僕にとってはすごく嬉しかったですね。旧型の、今になると旧型ってことになりますけど、DC2 型のインテグラ、それから EK9 型のシビック、これは、例えばエンジンだけを例にとってみると、EF89 という VTEC の B 型エンジンシリーズのところから、最終の2001年まで作られてた全部が B 型エンジンという一つの大きなエンジンの流れの中の、それぞれのバリエーションなんですね。ですので約15年程度かけて熟成されてきた。一方新型のインテ R、シビック R っていうのはエンジン形式が K というシリーズなんですが、これはですね、ホンダの50周年記念で作られた S2000 の F 型エンジンの横置きなんですね。ですので、そういった意味では新型インテグラ R、シビック R っていうのはエンジンのシリーズでいうと今までの15年にわたって作られてきた B 型から大転換といいますか、基本的な、構造骨格が変わった S2000 の F 型、これを原点に、作られてきた量産エンジンなんですね。最大のエンジンの特徴というのがクランクをブロックとブレースの間で挟み込む。オイルパンにはストレスを受けさせずにクランクシャフトを、ブロックの上下で挟み込むというレーシングエンジンを、そのまま市販にした。ここが最大ハイライトというか違いなんですね。エンジンは高回転高出力にして高い耐久性を持たせるというふうに相反する二面性の要求をどんどんしていくとですね、どうしてもオイルのリターン、ブローバイの処理、アンチポリューション上も辛くなってくるわけですね。それに対して F 型 K 型のブロックブレース型はその構造が見て取れるようにクランクとブロックが、結合合成が非常に高い、そういうことによって、エンジンの室外騒音ですとか、静粛性ですね、そういったものが向上する。一方オイルリターンを含めてブローバイの量を減らし、抵抗外に結びついてローフィリクション化できる。ですので、B 型エンジンが、比較的ワイルドといいますか、若干暴れん坊型エンジンだとすると K 型 F 型は、時代に適応したニューエンジン、高出力もさることながらそれが、非常に広い意味で、低燃費だったり抵抗外だったり、静粛性があったりっていうロングライフと高回転高出力っていうものをよりバランスさせてるわけですね。私の個人的な考え方なんですけれど、旧型よりも
新型のインテグラが優れてるか優れてないのか、あるいはいい車なのかっていうのは、エンジンの排気量ですとか、速さだけでは推し量れない、旧型インテグラ R、シビック R は歴史に残る名車だと思います。新型はこれからそうなるかどうかっていうところだと思います。よくインテグラ R で、例えばその5万キロぐらい乗ってる、そろそろなんかエンジンもへたってきたしチューニングしたい。これはチューニングするんじゃなくて新車の元の状態に戻すっていうことに、考え方の中心を置いて、長くいい車を乗り続けていってほしい。チューニングのポイントは比較的簡単です。日頃回転しているところ、そういうところがスムーズに動く。それから、クラッチ、ステアリング、ブレーキ、こういった、操作系がスムーズに動くかどうか、この2つを中心に、車をよく観察して動きを点検してみるといい車に比較的簡単に戻ると思います。